ヘラシャイマサです。今日はね、ツイッターで、メロディー音符さん、アンリさんという方がですね、寄付の添削をですね、してほしいという話だったんでね、寄付添削の回にしようと思っております。細かいところはまだまだ、これから先身につけてもらえばいいとして、まずはね、こう大きいところから感覚を身につけてもらえればなと思って、いいところをどんどん、解説していこうかなと思ってます。はい、ということでよろしくお願いします。今回の、線形は、なんか矢倉っぽい形になったみたいですね。で、角引いて、そうですね、でどんどん、攻めていこうと。このね、攻めっ気めちゃめちゃいいですよ。やっぱね、将棋はこう攻めて、先に攻めるっていうのが、勝利の秘訣、勝利の秘訣っていうのはちょっと言い過ぎか、先に攻めてる方が、有利取りやすいっていうね、そういう、ブームがありますし、攻める姿勢すごく大事だと思います。で、端ついていって、端からいきなり攻めていったと。攻める気持ちめっちゃ大事なんです。ただ、攻める前に、ね、よくゲームとかってあるじゃないですか。洞窟とか入る前には一旦防具揃えようと。防具とかね、装備揃えてから、洞窟に潜りましょうみたいな、ね、ダンジョン潜りましょうみたいなのあると思うんですけど、お互いに王様が、威力、一番最初の場所から動いてないよっていう状況なんで、これちょっと危ないなと。なので、一歩ね、左に寄ってあげるとか、二歩左に寄ってあげるとかね。それだけするだけでもね、だいぶ上手くなるんじゃないかと思います。はい。で、端から攻めていきましたよ、というところで、棒銀がね、ぶっ刺さりみたいな感じですよね。で、銀と角交換していきまして、攻めの銀がね、交換できたんで、いいかなという感じです。で、角合わせて、馬消して、角が飛び出て、ね、こう銀打っていって、ね、攻めたいっていう気持ちがすごく伝わってきますよね。で、金が避けてきて、そうね、ほら、玉がね、一歩左上に行っとったら、この手は今刺さなくてよかったんですよね。先に守っておく。玉の早逃げ発展の得みたいな言葉ありますけど、それはね、こういうところでも見えるのかなって思います。で、桂も跳ねてきて、金が斜めに逃げちゃったんですね。なるほど、これは馬が作られちゃうと。ここは一旦引いておく。金は引く手に攻守ありみたいな、格言があると思うんで、一旦引いておけばね、例えばこれ引けないんですけど、今引けないんですけど、引くと自分の角がね、相手の右上の強者を、取れる状態になってると思うんで、一旦収まったのかなというふうに思います。はい、いかがだったでしょうか。今回ね、細かいところはもう全く売れずに、大まかなところを添削していきました。ぜひね、朝に、将棋ウォーズ初段程度ですけども、こう大まかでいいから、添削してほしいよって方がいたらね、ぜひコメント欄で、ツイッターでも教えていただけると嬉しいです。はい、ということで、今日もお疲れ様でした。おいそ。